テーマは消化力を上げましょう。あとはなんか食べ過ぎたことにいいとか悪いっていう区別をつけないことがすごい大切だなって思います。消化始まるぞって。ダイエットに苦しむのはもうやましょう。富永です。今日はスペシャルゲストのですね、ともみさんに来ていただいてます。ともみさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は食物繊維だけでは腸内環境は良くならない、痩せ腸を作る5つのステップというテーマで解説をしていきます。はい、皆さんこんにちは、ともみです。私は東洋学を軸に YouTube のチャンネルを運営しております。体質改善に特化した情報を発信してますので、ぜひ興味ある方はチェックしてみてください。はい、東洋医学はですね、私はあまり話してないので、すごく参考になると思うので、ぜひ見てみてください。というわけで、今日は食べ過ぎた後に罪悪感を感じないようにするための方法をですね、ともみさんに聞きたいと思います。ともみさん、食べ過ぎて罪悪感感じたことあるんですか？昔は外食が続いてとか、はい、それこそダイエッターだった時みたいな時は、もう本当に自分が決めた量を食べ過ぎたら、はいはい、わー、私なんでこんなコントロールできないんだろうみたいな罪悪感に駆られたことはすごくありました。はいはい、それを今は克服したわけですね。はい、はい、で、そのポイントを今日はお話しさせていただきます。お願いします。可愛いですね。あ、ジムね、ありがとうございます。食欲コントロールジム全国展開中ですので、よろしくお願いします。じゃあ今日は5つにまとめて、はい、5つ、はい、じゃあ5つにまとめて、はい、早速じゃあお願いします。はい、まず食べ過ぎた後の私のテーマですね、はいはい、テーマは消化力を上げましょうということを、はい、まずお伝えしたいです。消化力を上げる、ちょっと抽象的だな、うん、はい、それをちょっと今あれですか、5個に分けて話してくれるんですか？はい、5個に分けて話をしていきます。はい、お願いします。はい、まず富永さんもそうだと思うんですけど、うん、消化力を上げるっていうことは、うん、食べ過ぎた後に、ま、罪悪感を感じないことにつながってくるので、うんうん、なんか今食べた後に罪悪感感じちゃうなっていう方にほどちょっと見ていただきたい内容です。なので消化力を高める方法を5つご紹介していきます。はい、じゃあ1つ目、説明、食べ過ぎた後温かいもの、消化にいいものを食べましょう。あー、なんか良さそう。すごい良さそう。東洋医学ではこの消化力を、うん、火の神様っていう風に定義をするんですね。はいはいはい、なのでこう皆さんの中にここに、はいはい、なんか火のこう神様がいて、はい、その神様に食物を備えるように食べましょうみたいな教えがあるんですけど、食べ過ぎた後ってこう消化の火が弱っちゃってるんですね。頑張っちゃうから。はいはいはい、なるほどなるほど、はい、なのでその後は消化にいいものを食べてあげるっていうのが、なんかこうイメージとしてね、取り組みやすいかなと思います。なんかその弱ってしまうっていうのは、うん、その火を使いすぎたからってことですか？食べ過ぎて。なるほど。 それで弱ってるから、その火をこう大きくするとか回復させるために、その温かいものを飲むってこと。そうです。なんか例えばお米でも、はいはい、なんか冷めたものよりかは温かいものが消化しやすいっていう考えたりとか、はい、いやけどダイエットしてる人はほら、冷たいご飯が痩せやすいからって食べるからですね。うん、もうでも痩せる太るっていうかは、消化しやすさはどっちだろうみたいな、なるほどなるほど、取り組むっていうのが食べ過ぎた後の対策としては大切ですね。具体的になんか食べるとし、食べるっていうか、例ですかね、例としてなんか挙げるとしたら何かあります？例えば生野菜よりかは火を通したお野菜にするとか、スープにするお野菜にするとかは結構大切な目線ですね。はいはい、生野菜ってダイエット界ではめちゃくちゃね、うん、いいみたいな、酵素がね、酵素がねでこう火を通すと消えちゃうみたいな言われたり、はいはいはい、してるんですけど、これもどっちもね、こう間違ってるのが正しいっていうよりかは、火を通したらやっぱり消化には良くなるから、食べ過ぎた後胃腸が疲れてるので、疲れた胃腸には火を通したものを食べましょうっていうふうに考えていきます。なるほど、温かいものを食べると、はい、飲み物でもいい。飲み物でもいいです、うん、飲み物は、そうですね、消化力を高める2つ目で、あ、やばいやばい、先に言ってもらった、やばいやばいやばい。とりあえず、じゃあ1つ目は温かいものを食べましょうっていうところですね。はい、はい、じゃあ2つ目2つ目、お白湯をこまめに飲むこと。これはさっき今出たように、うん、消化器官を温めるとか、流れを良くするとか、はい、なんかそういった時にはこまめに飲むことはとてもいいことだと思います。あ、それ白湯がいいんですか？その白湯以外のなんかあったかいお茶とか、うん、ハーブティーとか、そういうのより白湯、お白湯がおすすめですね。なんかアイルベイダでは、はい、基本的にワータピッタカパっていう同社の、ね、考え方があるんですけど、はいはい、なんかお白湯っていう飲み物は、はい、全ての同社を整える最強の飲み物だっていうふうに言われています。なので体のバランスを整えるのが一番優れた飲み物っていうふうに考えます。なるほど。白湯ってね、最近コンビニにも売ってありますもんね。そう、売ってますよね。びっくりするよ。でも、いい商品だと思います。すごい。白湯って何度ぐらいとかあるんですか？あ、でも、口にやるときに、やっぱ熱いって思うのは、ちょっとやりすぎかもしれないです。うん、夫婦して、はいはい、飲めるくらい。厳密には決まってないですけど。うん、まあ、だから、あんまりにも熱すぎずっていうところですよね。うん、そうです。やりすぎは何事も良くないっていう。うん、
考えます。特にね、なんか食べ過ぎた次の日の朝とかはやっぱり白湯とかすごい良さそうですよね。うん、いいと思います。はい、なるほど。で、白湯飲んでるんですか？いつも白湯飲みます。朝は飲みますけど、うん、でも例えば夏とか暑い時にはそんなにこう無理して飲む必要はないです、はい、うん、あとは更年期障害の方とか、はいはい、顔にほてりがあるとか、はい、そういうなんか白湯飲むのがきついなっていう方は全然常温とかでもいいと思います、うん、とりあえずちょっとあったかめの白湯が良くて、うん、キンキンに冷たいのがちょっときついってことですよね。簡単にそうです。胃がびっくりしちゃいます。まあね、水の温度がね結構みんな気にするけど、まあ、あんまりにもキンキンは良くないで、ちょっと食べ過ぎた後は白湯、うん、特におすすめですというところで、はい、いいですかね。はい、他なんか白湯に対する思いあります熱中にこまめに飲むようにするといいです。あ、こまめにね、こまめに、ね、こまめに。え、1回あたりどれぐらいずつ飲んだ方がいいとかあるんですか？でも全然あの一口二口で飲んで、それをこまめに飲んでいただくっていうのがあの消化促進につながるのでおすすめです。そうですよね。1回ガバって飲みすぎても大体 200mg ぐらいしか吸収できないから、 200mg 以上飲むとやっぱり出ていってしまうので、ほんとこまめにっていうところですよね。はい、こまめが大事です。ポイントです。じゃあ3つ目、お腹が空いたら食べること。基本的になんか食べ過ぎたなって後って、うんうん、まあ、朝お腹空かなかったりすると思うんですね。なんかそういう時にタンパク質が糖質がというふうに考えて無理やり取るっていうのが、基本的に体的には良くないっていうふうに思います、うんうんうん、なのでなんかお腹が空いたタイミングで、まあ、食事を普通に取っていただく、うんのがいいと思います。そうですね、本当みんなダイエットしてる人って朝食はいい、うん、そしてバランスがいいものを食べないといけないってなって、お腹空いてないのにやっぱり食べちゃいますもんね。そうですね。なので前日食べ過ぎてお腹がいっぱいだなとか、まあ、胃もたれするなって時は、うん、そんなにこう朝頑張って食べる必要はないかなと思います、うん、それこそさっき言ったお白湯だけでもいいですし、うんうんうん、なんかこう無理してあれもこれもって取り入れようとするっていうよりかは、なんかシンプルにしていく方が考え方的にはいいと思います。ね、もうなんかいつも僕も言ってますけど、朝食食べた方がいいんだけど、そのお腹空いてない時は無理食べなくていいと。だってお腹空いてないってことはエネルギーカロリーが余ってる可能性が高いし、その消化吸収がさっき言ったように落ちてて、食べたら逆にこう腸内環境が悪くなったりとかするので、毎日朝お腹空かないっていうのはそれは何か原因問題があるから考えないといけないと思うんですけど、食べ過ぎた次の日たまにとか週1回とか2回とかだったら食べないとか軽くするとかでも全然いいってことですよね。はい、おっしゃる通りです。はい、でしかも食べないけれど白湯を飲むのは全然いいところですね。はい、むしろ白湯を飲んで胃腸を動かしてあげた方がいいと思います。うん、ああ、なるほどなるほど。なんか何も食べないで過ごすっていうよりかは、なんかそういった温かいものとかは取り入れてあげてもいいと思うんですけど、うん、こう頑張って卵とかお肉とか頑張って食べるっていうのは、ちょっと胃腸がかわいそうかも。あとは注意しないといけないのは、低血糖体質の人とかはやっぱ朝お腹空いてないからって言って抜いたら昼前とかに低血糖症状出て結構爆食してしまったりするので、例えばもう軽くね、なんか蜂蜜とかおすすめなんですか？私はすごいおすすめしてます。お、いいじゃないですか、いいじゃないですか、いいですね。これ打ち合わせしてないですよ。打ち合わせしてないですけどね、朝から蜂蜜とかをサイと一緒に飲んだりとかするとお腹にも負担かからないし、血糖値も維持できるっていうところで、まあいいですよね。はい、とてもいいと思います。ありがとうございます。じゃあ4つ目、スパイスを活用すること。おお、スパイス、投影が怖い、なんか投影が怖い、はい、でもあの私が言ってるスパイスっていうのはすごい身近なもので、はいはいはい、生姜とか、うんうん、レモン果汁とか、はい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 、ガーエンとか、うん、この3つを組み合わせるのは目指して消化にいいのでおすすめです。生姜とレモンと岩塩、うん、そうです、を組み合わせた方がいいですか？これをお白湯に入れたりするとめちゃくちゃ消化力上がります。へえ、生姜はなんかあれですか、うん、自分でする？あ、でもスライス1枚でいいです。ああ、なるほどね、スライスですね、はいはいはい。あ、それだったら面倒くさくないですね。そうです、私も面倒くさがりなんで、すぐできることは、はいはいはい、生姜のスライス1枚にお湯を注いで、うん、レモン果汁と岩塩を入れるっていう、でさっき言っていただいた蜂蜜を入れてもいいと思います、はいはい、レモン果汁は普通に売ってあるやついいんですか？カレモンみたいなやつ。そうですね、あの継続が一番なので、うんうん、あのまあ、ちょっと絞る面倒だなって方はいいと思います、うん、でも欲を言えば絞った方がやっぱりいい、はい、いいです。美味しい、美味しい。まあそうですよね。ただレモンってやっぱり国産のやつとかあんまり売ってないし高いし、そうですね、難しいですよね。面倒くさくない人は生でもう一回生姜とレモンと岩塩ですね。素晴らしい、はい、これですね。え、岩塩とかも軽く一つまみでいいんですか？一つまみでいいです。なんかその岩塩がいいのは何か理由あるんですか？あ、でもあの塩味なのでしょっぱいもの、 あとミネラルとかも含まれているので、はいはい、そういった意味ではいいですね。血流を促進するとか、はいはいはい、胃腸を動かすっていう意味ではおすすめをしてます。ちなみに岩塩なんか使ってるおすすめあるんですか？
あ、でも何ですかね、ちょうどお店とかで適当に売ってあるやつ。適当に売ってあるやつ。そんなにだからこだわらなくていいところですね。こだわる意味ないです。なんかピンクソルト、あー、はいはい、鉄分とか入ってるやつ、うん、ああいうのとかっていいんですか？私好きで結構使います。ね、はい、僕も女性とかにその鉄不足の人とかにこれ使ったらいいよっていうので勧めてるんですけど、まあ、ああいうのでもいいってことですね、うん、はい、いいです。可愛いですしね、うん、そうそう、確かに可愛いから、ね、色がね。なのでピンクソルトでも OK というところで、はい、いいと思います。食べ過ぎない時は白湯か、まあ、もしできるんだったら、うん、生姜とレモンと岩塩を混ぜたものを飲むというところで、うん、はい、はい、いいと思います。特に朝ですね、朝おすすめです、はいはい、朝ですね。紹介始まるぞって準備してくれる。なるほどなるほど。朝から、ね、準備してくれるから、その準備を助けてあげるってことですね。そうです。OK です。じゃあ5つ目。5つ目は食べ過ぎた自分を責めないこと。ああ、これは大事ですね。そうです。食べ過ぎが、まあ、毎日毎日続くっていうのは、うん、まあ、確かにそれは問題があるかもしれないんですけど、うん、なんかイベントとか、うん、なんかそういった時には楽しむっていう切り替えはやっぱり必要だと思います。うんうんうん、あとは食べ過ぎてネガティブな感情になるじゃないですか。うんうん、これすごく気持ちが私わかるんですけど、うん、なんか消化力ってメンタルも関係してるんですね、うんうんうん、なのですごいネガティブな感情になれば自分の食べた量、燃やせる量も減ってくるので、自分を責めないってことはとても大切なことだと思います。そうですね、うん、責めなくなったのきっかけってあったんですか？うん、あ、でもそれこそこういった例えば翌日にするべきこと、なんか体の状態に合わせて食べるとか、うん、なんかそういうこう毎日のケアをしていくことで、なんかそう責めるってことはなくなりましたね。食べちゃったっていうふうに思った後に、うん、まあ、じゃあどうすればいいのかっていうそのケアを知っておくと、うん、だいぶ罪悪感とかはねなくなるようになりましたね。ああ、なるほど、うん、まあ普通に考えてまず1日食べ過ぎただけで脂肪が増えるってことはないっていうところが一つなのと、さっきも言われたようにネガティブな感情って、まあ、自律神経にも影響する、うん、で自律神経が胃腸をコントロールしてるから、うん、そこでなんかねネガティブになると、うん、ちょっと消化吸収がキュッとこう本当そうです、悪くなってしまうので、うん、そうならないようにするためにやっぱり罪悪感を持たない、感じないっていうところですね、うん、そうです。あとはなんか食べ過ぎたことにいいとか悪いっていう区別をつけないことがすごい大切だなって思います。あとはなんかよくダイエットになるのこれは太る、これは痩せるみたいな、よくあるやつね、はいはい、なんか目線も違うんじゃないかなっていうのは思います、うん、何でも食べ過ぎたら太る、食べ過ぎなければ太らない、もうこれ以上でもこれ以下でもないからですね基本的には、うん、でしかもね1日食べ過ぎたから太ってたら僕なんかじゃあどんだけ太ってるのって感じですからね本当にいつも外食してね食べ過ぎてるから。でやっぱりね食べ過ぎた後に今日言われたような白湯飲んだりとか無理して食べないとか、うん、そういうことをやってるとたまに食べ過ぎても太らないですよね。いや本当そうですね、うん、てかまあ冷静に考えてほしいですよね。例えば1週間のうちの週末食べ過ぎましたって言っても、うん、7日間のうち1日か2日じゃないですか。じゃあ残りの5日間とかとその1日2日どっちの影響が大きいかって考えたら、うん、まあ、こっちが大きいですよね、うん、でそこでこう罪悪感を覚えてしまって、うん、残りの方も悪影響が及んでしまったら良くない感じですね、うん、そう本当そうです。食べる時は楽しんで、はい、そうですね、うん、楽しんで食べましょう、食べましょう。じゃあ今日5つ言ってもらったんですけど復習で、じゃあ1つ目温かいものを食べること、はい、じゃあ2つ目お腹が空いたら食べること、3つ目お菜をコーヒーに飲むこと、はい、4つ目スパイスを活用すること、はい、じゃあ最後5つ目食べた後に罪悪感を感じないこと、はい、というわけで皆さん食べ過ぎた時はですねこの5つを意識して食べ過ぎが続かないようにですね、してもらえるといいと思います。はい、トミさんのチャンネルでもですね、私がなんか体からのサインみたいな、あの太るときはこういう風なサインが出ますよっていうのをですね、あの話させてもらってます。で概要欄にですね URL を貼っておきますので、ぜひ見てみてください。はい、というわけで今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ではまた。また。